静まっています。緊張感の一ある1ラウンド、金子店長慎重な立ち上がりしますね。はい、ここは冷静に展開を見ながらまず1ラウンドというところでしょうか。さあジャブを放っていく赤いグローブの金子、前後のステップ、とっとバランスがスタート、右左右、来ましたね、引いた、少し左左から右、左から右、左右、右のフック、左右のフック、左フック、右のフック、笠間の右、左のフック、右のアッパー、左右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 、右のフック、引いている、右のフック、右のアッパー、左右、右、クリンチ、クリンチ、さあクリンチに持ち込みたい、右のフック、左のフック、右のアッパー、1ラウンドまさに飛び出してきたマイケル笠間、右のフック、どうしたか、冷静さ、クリンチでいいぞ、クリンチでいいぞ。さあ1ラウンドまだ1分残っています。右から左フック、右、左フック、右のフック、レフリーの突っ込んでいる、左フックから右のアッパー、左、右、左フック、右、レフリーストップ。いや、来ましたね、雄たけびを上げるマイケル笠間。注意をしなければね、第1ラウンドだったんですけどね、はい、どのパンチがやはり最初の序盤であったパンチでしょうか。まあ、左フックでしたから、ね、はい、まあ、金子選手も相手がパンチあるということで、うん、いつもより慎重にいたとは思うんですけど、やっぱ足で来てしまいましたよね。そうですね、あれが大きかったですね。1ラウンド2分5秒、1ラウンド2分5秒、テクニカルノックアウトになりまして、勝者青コーナーマイケル G カスマ。2度目の後楽園ホールでの試合、1ラウンド TKO 勝利を挙げたのはマイケル笠間、23歳、フィリピンフザー級8位の選手です。山中さん、やはり警戒が必要だったこの